ドジャースタジアムではの球場では、初出店の築地銀だこが大人気ドジャースタジアムにの球場では初めてとなる築地銀だこ以下銀だこが出店し、連日大行列ができている。現地にいるアメリカ人からすると、たこ焼きは珍しいようで、私が持っているとたくさんの人に、それはなんだ?と話しかけられた。それもそのはず、アメリカではタコを食べるということ自体が珍しく、珍味というような感覚のようだ。それでも火で有名な店ができたということで話題となり、銀だこの前は人が通れなくなるくらいに並んでいた。そこで今回は銀だこを運営するホットランドグループの米国法人責任者中田忠直さんに出店の目的とドジャースタジアムでの人気メニューについて話を伺った。出店のきっかけについて教えてください。銀だこは2019年からロサンゼルスで出店しているのですが、どうすればたこ焼きを知らないアメリカ人に火のファストフードであるたこ焼きを知ってもらえるかということを考えてきました。そんな中、私がもともとドジャース関係者とつながりがあった関係で、いずれは銀だこをドジャースタジアムにと考え、ドジャースとコミュニケーションをとっていました。昨年12月の大谷翔平選手入団決定後、改めて出店に向けて前向きに調整していくことになりました。その後、2月にドジャースタジアムで開催されたファン感謝イベントで、大谷選手が好きな食べ物としてたこ焼きをあげたことも追い風になりました。メニューは何種類くらいありますか?現在は4種類あります。火でもおなじみのオリジナル、たこ焼きソース、そしてメキシコ系、ラテン系の方も多いのでサルサを使った味、そしてアボカドを使ったワカモレ味、あとは天かすを乗せた寿司ソース、甘だれをかけた味です。評判はいかがですか?出店前はサルサ人気を予想していたのですが、比較的オリジナルの方が人気が高いです。ここドジャースタジアムを起点に、火のファストフードであるたこ焼きだけでなく、火のおにぎりや石焼き芋などもどんどんアメリカの人たちに広げていけたらと思っています。他の球場への出店やメニューを増やす予定は。そうですね、エンゼルスやパドレスなど、同じ州内に人が馴染み深い球団もありますので、そういった球場にも出店できたらと思っています。メニューに関してもいろいろなものにチャレンジできたらと思います。私もチーズ&サルサたこ焼きを食べてみた。食べるまでは想像できなかったのだが、食べてみるとタコスとたこ焼きの融合という感じで、新たな味でやみつきになりそうだ。これは火でも商品化したら受けそうな予感がする。ワカモレ味と寿司ソース味もぜひ次回食べてみたいと思う。銀だこは1階のセクション45にある。ドジャースタジアムを訪れた際はぜひお店に行ってみて、火ではまだ体験することのできない味を楽しんでほしい。パ・リーグインサイト鈴木優、記事提供、パ・リーグインサイト。